よろしくお願いします。今回は火がつかなくなったこちらのオイルライターを修理していこうと思います。マイルドセブンのジッポーですね。現在のメビウスの前身です。状態を確認します。火がつかなかった原因を調べます。ここで火花が出ない場合はプリント、火打ち石やホイールなどに問題があると思います。今回はそうではなく、ご覧になってお分かりの通り、ウィッグ、芯ですねの部分が焦げて細くなっております。中身のフェルトと綿、レーヨンを取り出します。ウィッグ、芯をハサミで切れる程度に伸ばします。長さは後で調節するので問題ありません。焦げた場所の切断を行います。やはり火がつかなかった理由はここが原因でした。ウィッグ、芯の長さを調節します。抜けないよう丁寧にお尻から引っ張り、お好みの長さにします。 0.5 センチから1センチ見えるくらいが一般的らしいです。取り出したものを戻します。ついでにオイルを入れておきます。こちらのフェルト部分ではなく、中の綿に染み込ませましょう。オイルを入れたらすぐには使用せず、少し待ちます。時間を置き、トイレから生還したら動作確認を行いましょう。ウィッグ、芯の長さによって火の大きさは比例します。やったね。それじゃね、ありがとうございました。